い、どうも、ひたまえです。はい、今回はね、3ステップディフェンダーかきらつきガチャが来たんですけど、僕ね、モネとこのウソハチがめちゃめちゃ欲しいんですよ。ということでね、かきらもついてるということで、まぁ、今回ね、引いていこうかなと思います。モネもうそろそろ100レベなんでね、で、ウソハチは全然レベル上がってくれたら、もう大嬉しいなんで、はい、そしていきなり嬉しくない結果に、まあ、それでもかきらもらえるから嬉しいんだけどね。はい、そうやって、まあ、ここからだから。いや、モネ欲しい！ちょ、待って、マジで欲しいな。結構大爆死してるけど、3、4。あー、オッケー。でも最後も確定だからね、90。で、これ次が確定。来てよ、スネークマンってことは？うわ！若干惜しい。いや、これどうしよう、もうちょっと追うか。いや、追っちゃっていいのか。いや、追っちゃってよくなかった気がするな。いや、でもここまで引いたら、引いちゃおう。いや、モネ欲しい！モネ！いや、あら、全然ある。これ結構熱いよ。これマジで結構熱い。来た。ペロンなっちゃうな。あー、ペロンな2体目はいらんな。しかもコーラだし。モネ頼むモネ来て。1、2、3、4、5。嘘8でもいいよ。嘘8でもいいからね。最後来て。全部コーラということで、一戦目よろしくと。いやね、ミスタースリー今回使っていこうかなと思います。ちょっと100レベルになって多分使ってなくて。で、それプラス、今回一応ピックアップはされてたと思うんだよね。うん、だからミスタースリー今回使っていきたいと思います。いや、ちょっとね、ガチャ全部引いちゃったから、ちょっとね、詳しいところはわかんない。そこはごめんなんだけど、さ、これは、キャンドルを追って、はい。これちょっと邪魔しないように、いや、オッケー。とりあえずこれをぶち当てて、はい、一発二発。いや、ちょっと裏行かれちゃったの申し訳ない。いや、申し訳ない。ためとけ。ここを守るためには、必要経費だったって、思うか。さあ、オッケー。ここ守っていこう。いや、杯がガチ強いんだよな。さあ、これでも通常攻撃マジで強いよな。さあ、危ない。やばい。やめて。これ一旦ダウンしよう。オッケー。いや、ダウンしたい。ダウンさせて。オッケー。はい。死にます。はい、死にます。はい、もうこれ地獄でーす。はい、これ地獄。ここ。あー！無理！こいつマジで無理なんだけど、今日杯強すぎるって、本当に無理なんだけど、ちょ、これ一体、危ねえ、ちょ、マジ、ほんと杯強いって、もうディフェンダー泣かせすぎるって、ちょ、これ多分ね、きついからこっち一応、援護して、OK、回避使わせた、あ、惜しかったね、それマジで、え、誰、待って、死ぬ、5900! ちょ、やばい、火力高い。ちょ、待って、みんな火力高いわ。いや、てか、オバブ結構いるな、60って。なんか70でなんかさ、調子乗ってたけどさ、全然いるな。さあ、でもとりあえずここ取っちゃって。いや、結局なぁ。まあ、ミスター3頑張った。今の環境ディフェンダーってやっぱきつい。うまっ！その取り終わり、うまっ！ちょ、待って、カイドウさんがめっちゃ頑張ってくれてるから、さあ、ここは、ナイス、桃源突。あ、これ任せていいね。多分このコビうまいから、任せちゃって、俺は他の人たちを回復させていきたい。回復させちゃって。で、ここは、はい。これバグアム？ジャスト回避？いや、バグアム誰に言ってんのってやつ。さあ、これでもね、これ裏いけるね。これ裏いけちゃうね。この、ここ、ホーイン！完璧。いや、最近ね、マルコマジで使ってて楽しいんすよ。ほんとにね、ホーインは、まあ、確かにね、当てづらさはあるんだけど、全然ね、オッケー。全然大丈夫。全然耐えれるって感じかな。さあ、ここは、はい、オッケー、ジャスト回避して。いや、まずい。いや、俺は回避ないと気づいてない、相手は。よし、これは、もうあっち行っちゃって。はい、あっち守っていきたくて、ゲッターは？オッケー、ヤマトとかだけね。さあ、オッケー、いけるね。で、あそこ多分大丈夫。さあ、あそこ多分 KO してくれる。で、俺はここ守りたい。いや、バカ肉酒食っちゃって。はい。いや、これ、行かなくていいな、正直。正直行かなくてもいい。はい、回復させてあげて、ダウンする。はい、完璧。はい、いいね。さあ、そしてこれは、ホーイン！オッケー、完璧。あぶねえ、よくマルコ守った。お前はディフェンダーだ。はい、ということで、2戦目よろしくと。いや、もうさ、さっきみたいにちょっとチャレンジしないわ。もうほんと一つの旗を守ることだけに集中するミスター3、やっていきます。いや、でもちょっと杯がやっぱ、しんどいわ、あいつ。回避延長ってなんなんてか。
歌舞伎園長なんかさ流行ると思ったけど坂月だけなんだね。ねちょっとそう、あでもジャックとかも一応歌舞伎園長に入るか。いやでもジャックとかは意外とな、あれ条件きついからな。まあそこら辺あるんですけど、まあ言い訳せずこれからやっていきたいと思います。はい、今までは見苦しかったんですけどね。さあここを、あうまいね坂月、そこで使っていくのいいね。ジャスト回避されないようにとかかな、レイリーとかに。さあここはさあここをとりあえずな、守るっつったやんけ俺、守ろう、一旦守ろう。ダメだ、俺攻めちゃう、俺がいる。いやでも相手坂月もいるし、まあ負けてても正直悪くはないと思うんだけどね。さあここはシールド使っちゃおうか。シールド使っちゃって、はいはいはい、オッケー。俺にタゲ向いてんなら全然良き。いやあ、ナイスシールド。え、シールド張るところめっちゃ上手かったんじゃない。今両面シールドってやつじゃない、今話題なのかな、わかんないけど。さあここはシールドがいい感じに生きてるよね。いやオッケーオッケー、これははい、フェイント適当にしといて。いやさすがにこんなミスター3のみ、なんかディフェンダーってやっぱ無駄回避しなくていいんだよね。あの火力低いから受けてもいいみたいな、一発からの。だからねディフェンダーって流行んなかったりするからね。そう、そこがあるんですよねディフェンダーって。だから無駄回避基本しないからね、戦闘も弱いって感じなんだよね。さあこれはあえて回避して、はいオッケー、はいオッケー、ナイス、吹っ飛ばし。うわ、オープネー、バグワーム奇跡的に避けれた、危ない。あ、回避使わせた、あとはおでんに任せよう。さあここは、はいはい、ブーストく、やばいやばいやばい、ちょ待って、やばいこいつ、もうちょっと待って、ごめんごめん、散らばろう、ごめん、ちょ普通に今のは下手くそすぎた。ちょ待って、てか火力高っ、通常攻撃一発多弾二発で1万だよ、通常攻撃で。ちょ、あかんあかんてー、あかんって、これは。ちょ、オッケー、方位当てちゃって。まあいいや、オッケーオッケー。ここら辺で回復させてあげるか。回復させてあげちゃって。はい、オッケー。一回与える。てか、マルコマジで強いよ、みんな。俺、ごめん。オッケー。誰か当たったかな。あ、ごめん、おめん、ごめん、ごめんよ。ちょ、待って、ほんと、お前、ちょっと、よくない、それ。よくない。ちょ、ほんと、ウソップ、懐かしすぎて。オッケー、ラッキー。はい。はい、はい、方位当てます。ここで方位で KO、まだかい、まだ何回、あこれ任せようか。あでも回復させてあげちゃって、はいはい、ごめんなさい、 KO 押せません。まあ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 、あのままあったらねワンチャンやられたかもしれないから、ごめん、ありがとう、今押せない、俺も押したいけど、ごめんね。痛い。さあここちょっとあのどうしようか、ちょ待ってね、オッケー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 、うわ危ない危ない、ちょこれ死んじゃいけないね、これ絶対死んじゃいけない、ちょ待って、これマジでまずい、オッケーオッケー。で吹っ飛ばし俺持ってるから、最後握られたらいけるようにしとこう、大丈夫っぽいね。一応ほーい、ありがとうございました。はい、ということでラストよろしくと。いやちょっとウソップばっかにやられてるから、なんか普通に戦いたいね、普通に戦っていきたいんだが、あのペロスペロ落ちたのか、なんかね前ペロスペロで任せろって言って落ちてなかった人いたんだよね。あでも落ちた、いや落ちた、いや、ああわか、あわあ、どっちがどっちのペロスペロか、戻った方は絶対、あれはどっちなんだ、落ちたのか落ちてないのか、これで判断しないといけない。あ落ちてるな、あ落ちてる、落ちてる100落ちてるのよ。さあここは、はいはい、もうお疲れ様言っちゃってるもんね。さあここは、はい、これでもうペロスは終わりと。はい、さあこれは落ちてないペロスなんで、これはちょっとオッケー、ナイスシールド、ナイスシールドからの、さあこれなんかどっかでね多分フェイクとか入れてくるから、いやでも逆にこれここら辺でシールド張っちゃって、もうこれでさ当たんないじゃん一生。はいはいはい、オッケー、ナイス。さあこれは大丈夫、一発、やばい、お、これシールドじゃない、これシールドじゃないから、これシールド、シールド、そこ、その時は守るんだ、その時はシールド守るんだ。さあオッケー、ナイス、一発、二発、はい、一発、二発、いやゴロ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 ペロス、ゴロゴロペロスはきついて、ゴロゴロペロス、あでも結構耐えられてる、あでも割合ダメージなんだよね。さあこれがやばい、やばいやばい、ルビー君、ルビー君ありがとう、ありがとうルビー君。あちょ、長い、もういいって、もうええって、これ、もういいって、もうええって、これ、あ、なんで買ってんの、なんで買ってんだ。